プリンセスです。今回はこちら、おしり探偵のキャラケーキの作り方を紹介していきたいと思います。はい、こちらの絵を選んでみました。おしり探偵、今回はこちら6号の型を使用していきたいと思います。型は底が取れるタイプのものを使用してください。この底の大きさに合わせて切ったオーブンシートや写し絵の紙、こんな感じで重ねて切っています。こちらを絵の上に重ねて油性のペンで写し取りました。こちらをひっくり返して型の上に乗せます。その上にジップロックなどのフリーザーバッグを同じく型に重ねて同じ大きさに切ったものを乗せます。私が使っているのはトップバリューイオンの商品のジッパーバッグです。こちらはちょっと厚めでとても扱いやすいものとなっています。はい。絵と重ならないところをテープで留めていきましょう。セロハンテープなどでしっかりとこの表面がピンと張るように、このフリーザーバッグの部分を型にくっつけていきます。はい、表面がたるまないようにしっかりまっすぐ貼ってあげましょう。今回は8箇所ほど留めてあります。6箇所ぐらいでもいいんですが、今回ちょっと1つのラインが長いので割れないように細かく留めました。特にこの足の部分とかですねの部分は両脇を留めてあげるようにすると綺麗にいきやすいんじゃないかなと思います。こうやってテープとテープの間をめくった時にこのラインのところまでめくれないくらいが目安になります。はい、ではこの上をチョコレートでなぞり書きしていきます。はい、このようにこんな感じで滑らかに溶かしたチョコレートを用意します。チョコレートはどの種類でも構いません。私は明治のミルクチョコレートを3、4かけほど溶かしています。はい、これを線の上に乗せていきます。今回はおしり探偵なので多少太めのラインでも可愛いと思います。はい、こんな感じでつなぎ目のところは上から重ねるようにして乗せて続きのラインを描いていきます。一つ一つのラインがちょっと長いのでまっすぐになるように丁寧に乗せてあげてください。はい、このように髪の毛の先などは V 字に描いてあげるとラインが綺麗になります。はい、ではこんな感じでどんどんラインの上にチョコレートを乗せて完成させてしまってください。チョコレートのペン書き作業が終わったものがこちらになります。ではこちらは冷蔵庫で30分ほどしっかりとチョコレートが固まるまで冷やしておきましょう。その間に色付けの準備をしていきたいと思います。はい、では色付けの準備をしていきます。こちら製氷機に用意したのは食用色素赤、黄色、黒、そして植物性のクリームを大さじ1ぐらいの砂糖を加えて6、7分立てぐらいに泡立てたものです。はい、電動ミキサーで泡立てました。これくらいの緩さですね。これ以上硬いと色素を混ぜにくくなるというか何度も混ぜるとボソボソになってしまうと思うので、だいたいこれぐらいを目安に泡立てたものを製氷機などに移し取ってあげてください。はい、食用色素はこんな感じの粉状のものを、少し取って1、2滴のお水またはお湯で溶いてあります。黒い色素はお湯の方が綺麗に混ざりやすいです。この他におしり探偵の帽子や服の色に使うためにこちらの茶色も用意しました。これは食用色素ではなくてココアパウダーをお湯に溶いたものです。お砂糖が入っていないタイプを用意しています。お湯大さじ
1から2ぐらいを入れて、このように滑らかにちょっと緩めに溶かしてあげてください。こうすると混ざりやすいです。はい、では色を作っていきましょう。まずは簡単な部分からいきます。黒ですね。目や髪の毛に使う黒はこんな感じで黒を混ぜてあげれば OK。 濃いめに混ぜてあげます。もし用意した、食用色素の量が少なくてあまり色が変わらないな、ちょっと黒に遠いなという感じの時には、この食用色素の中にクリームを入れて混ぜてあげると濃い色が手早く作れます。このようにして作っても大丈夫です。こんな感じでクリームを黒の方に入れちゃうんですね。で混ぜてあげると、はい、こっちの方が簡単かもしれないですね。こんな感じで作っても OK。 しっかりとした濃い黒を作ってあげましょう。はい、あとは髪の毛の、光ってる部分ですね、この部分を作ります。これはこの黒を少し混ぜて白で伸ばしてあげるだけ。はい、簡単にできますね。では肌の色を作っていきましょう。綺麗な肌色、肌色は赤と黄色で作ります。はい、ちょっと濃いめにとって様子を見ましょう。赤と黄色どっちが強く出るかというので、ちょっとバランスを見ていきます。これじゃあ赤すぎですね。ということで黄色を混ぜます。はい、完全に混ざりきんないうちに色の方針を見ていくといいんじゃないかなと思います。はい、黄色が弱いのでもうちょっと足します。で、そうするとどうしてもこれすごい濃い色になってますよね。はい、これを隣に移して薄めて様子を見ます。そうすると、あ、ちょっと黄色が多すぎたかなとかっていうのがわかるので、はい、混ぜてあげて、こちらの色をさらに薄めていきます。そうすると、はい、こんな感じに肌色になってきます。この色を濃くすればいいなと分かったら、薄める前の色を取ってこんな感じに伸ばしていくと色が決まりやすいです。はい、もうちょっと入れてもよかったかな。はい、おしり探偵の肌色完成です。ではこちらの残った色の方にちょっと赤を足していきます。はい、何を作っているかというと、ほっぺの赤くなってるとこの色ですね。はい、ちょっとでもこれ濃かったかな。もうちょっと赤みを強くして、ここに、はい、白を混ぜていきます。これを薄めるとどうかな。もうちょっとなんかでも赤っぽいんですよね。オレンジっぽいというか、やっぱりこっちかな、こっちの色をもらった方がいいかな。あ、こんな感じでどうでしょう。ではほっぺのあたりにはこちらの色を入れていきます。今回はこちらちょっとぼかして使っていくので、ラインは入れてないので、まあざっくりと入れていきたいと思います。では残り茶色ですね。はい、まずはラインの部分の色、濃い茶色とそれより薄い色を作るために一番濃い色を設定していきましょう。はい、少なめに取ったところにココアをダーッと入れて混ぜていきます。はい、これくらいかな。ではこれを目安に薄い色を作っていきましょう。
ただ薄めるだけでなんとかなるか。まずは実験。でもちょっと違いますね、色合いが。黄色を混ぜていきます。はい、黄色を混ぜて、黄色を混ぜたバージョンの濃い茶色を作ります。はい、そうするとこんな感じの色になってきます。はい、帽子の色と、あとこのお洋服のベルト、違う、リュックの部分かな、いやズボンの色はこちらの色を使っていきます。この色をもうちょっと薄めていきます。ここにちょっと黄色を入れます。はい、ちょっとついてた色をつけるくらいで大丈夫。そうすると、はい、黄色みが強い色になります。ここにもうちょっとだけ茶色を入れます。ポタ、これくらいかな、濃かったかな、どうかな。はい、これで大丈夫かな。もうちょっと黄色っぽかったかな。これでどうでしょう。なんか中途半端。ちょっとこっちの色をもうちょっと足します。こんな感じかな。はい、上のお洋服の色はこちらの色を使っていきます。はい、ということで色作りは以上になります。ではこちらの色をどんどん絵の中に入れていきましょう。では色付けをしていきます。ではどんどん塗っていきたいと思います。まずはこの格子模様のところに色を入れていきます。はい、爪楊枝1本でいいかな。はい、1本で取って、そのまま太い線なのでピーッと引いてあげればいいですね。反対側からも線をつなげるようにして入れてあげます。はい、そしたら間からこんな感じで引っ張ってあげるようにして両脇に線を引きます。これで格子状になります。はい、これで OK。 続いて、この髪の毛のこの灰色の部分に色を入れてしまいます。真ん中にポンと色を置いて、あとは端に伸ばしてあげるだけ。続いて目の部分に色を入れます。黒目の部分ですね。はみ出しちゃった、はみ出しちゃったという時には、新しい爪楊枝を持ってそのチョコレートのところを拭ってあげます。はい、チョコの下から色が漏れてきていたのでチョコレートを一回爪楊枝で外して、もう一度チョコのラインを引き直した後に黒い色素を入れました。こんな感じで。はい、では続きをやっていきましょう。この胸のこの部分ですね、ちょっと色合いが違うんですが、
ここはこちらの髪の毛と同じ色を入れちゃってもいいかなと思っています。ちょっとこのボールが光ってるみたいな感じですよね。もしもこだわるのであれば、一番薄い茶色と、はい、黒っぽい感じを混ぜるとちょっと緑色っぽくなるので、そんな感じかな。はい、このようにした色を入れてあげてもいいです。まあ、ちょうど色がその色ができたので入れていきましょう。はい、この色を作るのが面倒な人はここに灰色を入れてもそんなに遜色ないと思います。はい、では続いては洋服の色いきましょう。どんどん入れていきます。まずは濃い色の方から入れると分かりやすいかな。はい、広い場所のは多めに取ってクリームを引っ張ってあげればあっという間に仕上がります。端の部分だけちょっと気をつけてギリギリのところまで綺麗に色を入れてあげましょう。はい、じゃあ薄い部分にも同じようにして色を入れます。その後、髪の毛の部分にも色を入れてしまいましょう。黒ですね。では続いては顔の部分に色を入れていきましょう。ちょっと細かくって、割愛したんですが、この部分にも色を入れてあります。黒、カードを入れてるところが黒で、その前にも灰色っぽいのが見えたのでこんな感じで色を入れています。はい、ではほっぺた色を入れていきます。まずはピンクの方からいこうかな。この下ぶくれの下あたり、ここら辺に大きく入れていきます。口元の境目のところにも少しだけ色を入れます。内側の方ですね。はい、こんな感じに広げたら肌色をのせていきます。大体にざーっと広げていっていいので、はい、この境目などの部分だけ気をつけるようにしながら色を入れていきましょう。はい、境目をこんな感じで残して塗り広げてください。はい、こんな感じで塗ってしまったら、この境目のところにクリームをちょっと持って、間をぐじゅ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 とちょっとだけつついてあげます。そうするとこのラインがぼやけます。ぼやけることでうまくグラデーションになってくれて、はい、綺麗に仕上がると思います。クリームが足りないときにはのせてあげて、はい、また境目を崩して混ぜてあげます。はい、適当でいいので。こんな感じで混ぜます。中央の部分がしっかりと色が塗られていればうまくグラデーションになります。このあたりもですね、こんな感じで崩してあげます。はい、端っこの部分も同じようにして
崩してあげます。はい、どうなってるか心配という人はテープを少し外して様子を見てあげてもいいと思いますが、まあだいたいこんな感じで大丈夫です。テープを外して見てみるとこんな感じ。はい、もうちょっとぼかしてもいいかな。はい、外したついでに下絵も外してしまいます。そっと引き抜いてしまいます。テープは元に戻します。はい、では最後目の部分と帽子の部分の茶色に色を入れて、あとは塗り残しがないかをしっかり確認していきます。帽子の部分はちょんとクリームをのせるような感じで色を入れていきます。そうするとラインに触れないので綺麗に初めに描いた線が残ってくれて簡単に色を入れることができます。色を塗り終わりました。ではこちらは型の中にしまいます。この状態で約1時間ほど冷凍庫で凍らせます。その後色付けの際に残ったホイップクリームをもう一度泡立て直して8分立てぐらいにしたものを上に流し入れて平らにしたらもう一度冷凍庫に入れます。そこからさらに3時間ほど凍らせてください。こんな感じでクリームを流し入れて平らにしたらもう一度冷凍庫に入れて3時間ほど冷やします。はい、クリームを重ねた後に3時間ほど冷凍庫で凍らせたものがこちらになります。ではケーキの上に乗せていきます。型の周りを温めます。そうすると周りの部分だけクリームが溶けてそこから持ち上げた時に外れやすくなります。このように 1,2 周手で温めたらそこをゆっくり持ち上げます。外れたらひっくり返してケーキの上に乗せます。位置が決まったら軽く押して固定します。ではまずはこの底の部分を外していきたいと思います。テープはしっかりと外側に引っ張って剥がしてあげます。お、絵本風な感じになりましたね。ではテープの一箇所を持ってそっと上に引き上げるようにして剥がしていきます。この作業は手早く行ってください。クリームが溶けるとちょっと剥がれにくくなってクリームがくっついたりしてしまいます。はい、こんな感じ。ではぐるっと周り一周クリームを絞って飾り付けをしていきたいと思います。はい、今回は絵が真ん中に寄っているので大きめに周りを絞ってあげると可愛く仕上がります。はい、おしり探偵が窓からひょっこり覗いているようなイメージで絞ってみました。はい、子供たちが大好きなおしり探偵ということで子供たちが好きなイチゴを飾ってみました。シンプルにこちらでもいいかもしれませんね。ちょっと今回は最後にこちらの富澤商店プチトミシリーズのジュエリーシュガーグリーンとこちらのお星様のチョコレートトッピングスターイエローを飾っていきたいと思います。
感じ。こちらのジュエリーシュガーグリーンは絵と重なっても絵の邪魔をしないような色合いの割にすごく綺麗に発色しているので使いやすくていいアイテムだなと思っています。お星様があるとひらめいたっていうイメージになるかなと思ってお星様をつけてみました。とっても可愛くていろんな飾りにも使いやすいのでおすすめです。真上から見るとこんな感じ。はい、というわけで今回は子供たちに大人気のキャラクターおしり探偵のキャラケーキを作ってみました。では次回もお楽しみに。チャンネル登録よろしくお願いします。以上ドリームチェイサーでした。また見てね。